多分ここが会場になると思います。なんかいろんなペイント材料とか資材が置いてあるので叩き場とかいう場、通称叩き場という場所らしいです。壁はこの倉庫のところがキャンバスの壁になるかもしれませんね。端から見てみるとこういう感じです。この建物の向こうに美しい風景があるんですが、ここはそうでもありません。だからまあ、車で直で入ってこれるので、もうすぐそこが、山手通り幹線道路なので、搬入は楽だと思います。日曜日にそこのゲートが開いてればそこから入ってこれます。そうじゃない場合は別のルートになりますが、こんな感じです。